こんにちは、デント2025戦です。新年明けましておめでとうございます。今年もデント2025戦もご愛情いただきありがとうございます。今年もよろしく。デント2025戦も今年の配信動画やツイッターもよろしくお願いします。今並んでいる新年のご挨拶として、去年の12月29日に都電急線型を買って、小田急新五線型、田園都市線2020系、田園都市線5000系、あと N ゲージはまあ関東鉄道上昇線のキハ2100の旧塗装とキハ5020横須賀線23個系、地元あざみ野に来る半蔵門線18000系、東急バスは新型エアロスター、小田急バスも新型エアロスター、茨城交通はいすゞエルガ、関東鉄道バスは新型エルガをちょっと並べています。まあ都電と田園都市線は地元ですので、やっぱり並べましたっていう感じです。今年の新年2023年も配信動画をこれからもやっていきたいと思っています。これが今年の新年の挨拶となります。いつも伏線で、はい、プラレール走行動画やっていますが、今日だけはちょっと単線で、ちょっと水戸線風で、ちょっと常磐線の E531 系を発車していきます。水戸線出発進行、こんな感じで続けて日の鳥も発射させていきましょう。おお、日の鳥、やっぱり去年買ってよかったです。プラレールの日の鳥、去年も買ってよかったと思ってます。まあ以上と持ちまして、新年の今年2023年の新年のご挨拶をいたしました。ご視聴ありがとうございました。今年2023年もデント2025戦もご愛情よろしくお願いします。それではこれからもまた、今年もまた動画配信もまた続けていきたいと思っています。それではまた次もお会いしましょう。